しかし、ここからドジャース打線が一気に反撃します。2回にラッシングのツーランで追い上げると、3回にはマンシーとタッカーのタイムリーで点差を縮めました。そして4回、ラッシングとエドマンの連打からチャンスを作り、パヘスの二塁打で同点、さらにベッツ、マンシーも続き、試合をひっくり返しました。翔平は1番 DH で出場し、初回にヒット、2回には四球で出塁、5回には勇気との日本人対決もありましたが、初球を打ってファウルフライに倒れました。絶望的な序盤からドジャース打線が朗希の黒星を消し、驚異の逆転劇を見せました。さて、今回のドジャース大逆転劇に真っ先に反応を見せたのは、かつてレッドソックスの主砲として頂点を極めたデビッド・オルティス氏です。地元スポーツ番組に出演したオルティス氏は、今日のドジャース戦について開口一番熱く語りました。おい、今日のドジャースマジでヤバくなかったか。朗希が2回終わりに6失点してて捨て試合確定かなって思ってたら、みんな当たり前のように打ちまくるんだよ。みんなの気持ちが一つになって朗希を援護する姿に思わず涙が出ちゃったじゃねえか。いきなり本音全開ですね。序盤の空気を考えると、あそこからひっくり返すとは誰も簡単には想像できませんでした。ご自身の経験とつながるものがあるのでしょうか。ああ、俺がリトルリーグで野球をやっていた頃に毎回ホームランをバコバコ打つミスタービーストって言われてた人がいてさ、俺たちはみんなで野獣先輩って呼んでたんだけど、先輩も同じような感じだったんだよね。試合に負けた後はみんなでカフェ行ってアイスティーおごってくれたり、あいつ見てると先輩を思い出すんだよ。翔平が野獣先輩に似ていたと。そうだよ。正直言って、あの展開は普通ならベンチが沈む。だけど今日のドジャースは違ったんだよ。翔平がベンチで声を出して仲間の背中を押していたように見えたし、あれは数字に残らないリーダーシップなんだ。ヒット1本とか打点1つだけで翔平を語るのはあまりにも小さい見方だよ。なるほど。打席の結果だけでは見えない部分が大きかったということですね。朗希の投球についてはどう見ましたか。朗希は苦しかった。3本のホームランを浴びて3回6失点。本人も相当悔しかったはずだ。でも俺は彼を責めるより先に守ってやりたい。あの才能は本物だし、無理して先発だけにこだわらなくてもいい。マイナーに行かせるくらいなら短いイニングで爆発させる役割、例えば最後を任せる道だって考えていいと思うんだ。先発だけが答えではないという見方ですね。チームとしても今は朗希に何かをつかませようとしているようにも見えます。そうなんだよ。今の朗希はただ勝ち負けを重ねる段階じゃなくて、メジャーで生きる武器を固めている途中なんだと思う。スライダーを磨かせたい、配球の幅を広げたい、そういう球団の意志を感じる。だからこそ今日みたいに仲間が黒星を消してくれたことは大きい。あれは単なる逆転じゃない。若い投手をチーム全員で抱きしめたような試合だった。その反撃の口火を切ったのが2回のラッシングのホームランでした。あの一発で空気が変わりましたね。ラッシング、あれは最高だったよ。前に翔平から厳しく声をかけられたなんて話もあったけど、若い奴が怒られて考えて強く触れるようになるのを見ると、おじさんとしては嬉しいんだよ。あのツーランはただの得点じゃない。ベンチにまだ終わってないぞといった一発だった。確かにあの瞬間から球場の空気が少しずつ変わっていきました。そして勝ち越しの場面ではベッツも見事でした。ムーキーの打撃も胸に来たね。少し前まで状態が上がらない、何も普通に見えない、そんな厳しい声まで出ていた選手だ。でも一流は苦しんでいる時にどう立ち直るかで価値が決まる。翔平と寿司を食べに行ったり、いろいろ支えてもらっていたらしいけど、そういう仲間の存在は本当に大きいんだよ。不調の中でも支え合って最後は試合を動かす、まさにスター軍団の強さですね。そうそう。ムーキーみたいな選手は一度火がつけばまたチームを引っ張る。そして今日おかしかったのはエドマンだよ。打率3割を超えるような打撃をしている選手が9番にいるんだぞ。俺の時代でもそんな打線を相手にしたら投手は眠れないよ。9番がチャンスメイクして上位につながる。ドジャースはヤバすぎる。笑うしかないよ。一方で大谷選手は初回にヒット、四球で出塁はありましたが、大量得点には大きく絡みませんでした。この点をどう見ますか。そこを悪く言うのは簡単だよ。でも野球って7割は失敗するスポーツなんだ。翔平みたいなスーパースターだって毎日主役になるわけじゃない。今日みんなが打ったならそれでいいんだよ。逆にみんなが沈黙する日にあいつは一振りで球場を変える。俺なら絶対に心配しない。
むしろ出塁して声を出してベンチでチームを前に向けていたことを見てほしい。松井との日本人対決では初球を打ってファウルフライでしたが、試合前には談笑する場面もありました。ああいう姿も印象的でした。あれもいいんだよ。勇気と翔平が笑って話してその後真剣勝負をする。メジャーの舞台で日本の選手たちが当たり前に注目の中心にいるんだ。これは本当にすごい時代だよ。俺たちの時代にも偉大な選手はいたけど、投げて打って票まで集めて国境を越えてファンを動かす存在は特別だ。その翔平はオールスターでも両リーグ最多得票でナリーグの先発 DH に決まりました。これについてはどう感じますか？あいつはもう米国の野球ファンの神様になったよ。満票級の支持を受けるって成績だけじゃ無理なんだ。子供が見たい、親が見せたい、相手ファンですら認める、そこまで行って初めて本物のスターになる。翔平はホームランだけじゃなく野球そのものの夢を見せているんだ。そしてこのカードでは朗希、翔平、由伸と日本人投手の連続先発も続きます。明日以降への期待も高まりますね。もちろんだよ。今日朗希は苦しんだけどチームが助けた。次は翔平がマウンドで空気を変える番だし、由伸にもエース級の投球を見せてほしい。3人が同じチームでこの舞台に立つなんて普通じゃない。しかも相手は同地区のパドレスだ。ここで流れをつかめばドジャースは一気にシーズンの熱を上げられる。最後に今後のドジャースに期待することを聞かせてください。今日の試合で分かったのは、ドジャースは誰か一人のチームじゃないということだ。翔平が打てない日もラッシングが打つ。ムーキーが戻ってくる。エドマンが下位から火をつける。そして若い朗希を全員で救う。これが強いチームの姿なんだよ。俺は今日の逆転を見て、ただ勝った負けた以上のものを感じた。仲間を信じる力、スターが脇役にもなれる深さ、若者を見捨てない温かさ。正直言って、こういうチームは秋に怖い。ドジャースはまだまだ強くなるし、翔平を中心にファンの心を何度でも震わせるチームになるよ。さらにアレックス・ロドリゲス氏が地元ニュース番組に出演し、試合後すぐにこう切り出しました。おい、今日のドジャースはただ勝っただけじゃない。あれは相手に恐怖を植え付ける試合だった。朗希が序盤に大量失点して、普通ならチーム全体が今日は一旦流そうかという空気になる。でもドジャースはそこで誰一人として試合を手放さなかったんだ。相手からすればまだ序盤なのに、もう試合終盤のような圧迫感があったはずだ。ロドリゲスさんがまず注目したのは反撃の速さだったんですね。そうだね。俺が現役の時代、ヤンキースにも相手を休ませない打線があった。でも今日のドジャースはただ長打力があるだけじゃない。ラッシングが流れを引き戻し、マンシーとタッカーが差を詰め、パヘスが試合を振り出しに戻し、ベッズが空気を完全に変えた。これは点を取った順番が素晴らしい。単発の花火じゃなく、打線全体が相手投手に圧をかけ続けた結果なんだ。確かに誰か一人の爆発というより全員でじわじわ追い詰めた印象でした。そこが一番怖い。強いチームは負けている時ほど打席の質が落ちない。焦って大振りするんじゃなく、次の打者につなぐ意識がある。今日のドジャースは6点差を数字ではなく攻撃回数の問題として見ていた。あと3回チャンスを作れば届く。そういう計算がベンチ全体にあったように見えたね。そして俺が好きだったのはベンチの表情だ。大量リードを許した後でも誰かがタオルを投げたような顔をしていなかった。あれは練習で作れるものじゃない。優勝を本気で狙うクラブハウスにだけ流れる空気なんだ。その中で大谷選手の存在感は数字以上に大きかったと感じますか？もちろんだ。翔平は今日は主役の数字を独占したわけではない。でも初回にヒットを打ち、四球で出て相手にこの男を簡単には眠らせられないと思わせた。さらに重要なのはベンチでの姿だ。俺はスーパースターが自分の結果に沈む場面もたくさん見てきた。でも翔平は試合の中心を自分からチームへ移せる。あれは成熟した勝者の振る舞いだよ。自分が打点で目立たなくてもチームを前に進める姿勢があったということですね。そう、野球を知らない人は得点に絡んだかどうかだけを見るかもしれない。でも俺たちはわかる。打線の先頭に翔平がいるだけで相手の準備は変わる。投手コーチはベンチで何度も対策を確認するし、内野手の守備位置も外野手の一歩目も変わる。彼は打席に入る前から試合を動かしているんだ。その視点は面白いですね。朗希については厳しい立ち上がりになりました。朗希は今日は苦い勉強の日だった。でもメジャーでは才能だけで支配できる日ばかりじゃない。球が強くても相手は映像を見て傾向を探して初球から狙ってくる。俺なら彼にこう言う。今日の映像から逃げるな。
全部見ろ。打たれた球だけじゃなく、打者がどのタイミングで踏み込んだか、どのカウントで迷いが出たかを見ろとね。攻めるより次に何を持ち帰るかが大事ということですね。その通り。そして幸運なことに朗希には最高の教材が近くにいる。翔平と由伸だ。翔平は打者の目線を知っている投手で、由伸は組み立ての完成度が高い投手だ。この2人の隣で過ごせる朗希は、たとえ今日つまずいても次の登板で別人のように見える可能性がある。ドジャースは彼を育てながら勝てるかなり特殊なチームなんだ。明日は由伸、そして次は翔平の登板も控えています。そこがたまらないよね。日本の3人が同じチームで続けて先発するなんて、俺が若い頃なら映画の設定だと思ったはずだ。由伸には今日の荒れた流れを一度きれいに整える投球を期待したい。そして翔平には投げてもチームの心拍数を下げられるところを見せてほしい。彼は打者として相手を怖がらせ、投手として味方を落ち着かせる。そんな選手、歴史を見てもほとんどいない。もう一つ言いたいのは、エドマンが9番にいる異常さだ。普通のチームなら上位を任せる選手が下位で平然と出てくる。投手からすればやっと下位だと思った瞬間にまた試合を作られる。これは精神的に本当にきついんだ。切れ目がないから相手が息をつけないわけですね。ラッシングにも触れたい。彼のスイングは若さだけのフルスイングじゃなかった。打つべき球を決め迷わず振り切った。捕手というポジションで試合を受けながら打席でも流れを変えるのは簡単じゃない。あれはドジャースが次の世代まで恐ろしいという証拠だよ。松井との日本人対決で大谷選手が倒れた場面もありました。あの1打席だけを切り取って騒ぐ必要はない。翔平は積極的に行っただけだ。初球から勝負できる打者だからこそ相手も甘く入れられない。結果はファウルフライでもその姿勢は次の対戦につながる。オールスターでも大谷選手は両リーグ最多得票で先発 DH に選ばれました。あれは当然だと思う。翔平は成績で選ばれているだけじゃない。野球という競技の入り口になっている。子供が彼を見てバットを持ち、別の子供がグラブを持つ。しかもその両方を一人で夢見させる。これは人気投票というより野球界からの感謝状に近い。最後にこの逆転劇が今後のドジャースに与える意味をどう見ますか？この試合はシーズンの中で何度も思い出されると思う。朗希が崩れた日ではなく、チームが若い仲間を救った日としてね。翔平が全部を背負わなくても勝てる。ベッツが苦しみから戻り、下位打線まで相手を壊せる。それが証明された。正直言って、こういう勝ち方をするチームは10月に化ける。俺は今日、ドジャースの強さよりも怖さを見た。そしてその中心にはやっぱり翔平がいる。打っていない時間でさえ彼はチームを勝者の方向へ引っ張っているんだ。さらにデレク・ジーター氏が米国ニュース番組で今日のドジャース戦を見て勝ち方そのものに強い印象を受けたと語りました。今日の試合で一番感じたのはドジャースというチームがパニックにならないということだね。朗希が序盤に苦しんで2回が終わった時点で流れは完全に相手にあった。でもあのベンチにはまだ終わっていないという空気が残っていたんだ。ジータさんはまずベンチの雰囲気に注目したわけですね。そうだね。僕がヤンキースで学んだのは強いチームほど悪い時間の過ごし方がうまいということなんだ。点を取られた直後に顔を下げない。守備から戻ってきた投手を孤立させない。次の打席へ淡々と準備する。今日のドジャースにはその勝者の習慣が見えた。悪い時間の過ごし方という表現は非常にリアルですね。シーズンは長いから毎日完璧な試合なんてできない。大事なのは崩れた時にチームがどう振る舞うかだ。朗希が苦しい顔でベンチに戻っても仲間が試合を諦めなかった。あれは若い選手にとってどんな助言より大きなメッセージになる。佐々木については結果だけを見れば厳しい登板でした。もちろん本人は悔しいはずだよ。でもメジャーで大きな選手になるには打たれた日の翌日にどんな顔で球場へ来るかが大事なんだ。僕なら朗希に今日の失敗を恥じる必要はない。ただ忘れてはいけないというね。相手は彼の球を研究してくるし、初球から仕掛けてくる。ここから配球、テンポ、表情、その全部を磨けばいい。攻めるよりも次にどう変われるかを見たいということですね。その通りだ。特にドジャースのようなチームは若い才能をただ放り出すのではなく勝ちながら育てられる。それはものすごく恵まれた環境だよ。朗希は今日仲間に救われた。次は彼が仲間を救う番が必ず来る。
打線では2回のラッシングの一発が反撃の合図になりました。あのホームランは大きかったね。ただ点を返しただけではなく、ベンチにまだ試合になっていると思わせた。若い捕手がああいう場面で振り切れるのは、準備ができている証拠だ。捕手は守備で頭を使い続けるから、打席で気持ちを切り替えるのは簡単じゃない。それでもラッシングは迷わずバットを出した。若い選手の一振りがチーム全体を起こしたわけですね。そうだね。そしてパヘスの同点だ。ベッツの勝負強い一打。マンシーの追加点まで流れのつながりが美しかった。僕は現役時代、打線は名前の大きさではなく、打席の責任感で決まると思っていた。今日のドジャースは、誰もヒーローを待っていなかった。自分の番が来た選手が自分の仕事をしたんだ。その中で大谷選手は得点に大きく絡んだわけではありませんでした。翔平についてはそこだけを切り取るべきではないね。彼は初回にヒットで出て四球も選んだ。結果以上に相手バッテリーへ常に緊張を与えていた。スーパースターは打った日だけ価値があるわけじゃない。打てない打席があっても周囲に勝つ姿勢を伝えられる選手が本物なんだ。大谷選手の存在感は数字に出ない部分にもあったという見方ですね。まさにそうだよ。僕はキャプテン時代、自分が4安打するよりチームが正しい方向を向いているかを大事にしていた。翔平にも同じ匂いを感じる。自分が中心に立つ日もあれば仲間を前に押し出す日もある。今日の彼は後者だった。それはリーダーとしての成熟とも言えますね。そうだね。特に彼は投手としての登板も控えている。普通なら自分の調整だけで頭がいっぱいになってもおかしくない。それでもチームの攻撃を見守り、声を出し、仲間と同じ温度で戦っていた。二刀流という言葉は能力の話に聞こえるけど、実は責任の量も2倍なんだ。そして明日は由伸、その次に翔平の登板も控えています。この流れは本当に面白い。朗希が苦しみ、打線が救い、次に由伸が試合を整える。さらに翔平がマウンドに上がる。同じチームで日本人投手が続けて注目を集めるなんて、僕が新人だった頃には想像できなかった。これはドジャースだけでなく、野球という競技の広がりを示している。オールスターでも大谷選手は両リーグ最多得票で先発 DH に選ばれています。あれは本当に特別なことだ。人気があるだけでは最多得票にはならない。毎日見たいと思わせるプレー。相手ファンにも敬意を抱かせる姿勢。そして子供たちに夢を与える存在感が必要だ。翔平は今、成績だけでなく、野球の顔として選ばれている。まさに時代を代表する選手になったということですね。僕はそう思う。ただ、彼の凄さは華やかさだけじゃない。今日みたいに自分が決定的な打点を挙げていなくても、チームの勝利を心から喜べる。そういう姿を若い選手は見ている。朗希もラッシングも、翔平の背中から多くを学んでいるはずだ。最後に、この試合がドジャースにとってどんな意味を持つのか聞かせてください。今日の逆転劇は、ただの派手な勝利ではない。苦しんだ投手を攻撃陣が救い、スターが脇役に回る時間を受け入れ、若い選手が流れを変えた。それはポストシーズンで必要になる要素ばかりだ。10月の野球では、完璧な日より苦しい日をどう勝つかが問われる。今日のドジャースはその答えを少し見せたと思う。そして中心にはやはり翔平がいる。派手に打つ日も、静かに支える日も、彼はチームを勝利の文化へ導いているんだ。皆さんは MLB のレジェンドたちの熱いメッセージについてどのように感じましたか？